京子ちゃん、昨日も遅かったみたい。テスト勉強？ないない。手寝てるし。いつも通り一夜漬けで1位狙ってるに決まってるわよね。京子、おせち。年賀状が来てるわよ。京子、お年玉。今度はちゃんと許可を取りなさいよね。朝7時半にセットしたから気兼ねなく眠れるな。おい、あかりってば。ダメだ、全然起きない。もうせっかくゆい先輩が寝させといてやろうぜ。いいじゃん、寝かせといてやろうよ。だってほら、こんなに幸せそうだし。まあ言われてみれば。てなわけでいただきまーす。させません。ずっと一緒だよ。食べ過ぎた。ゆい先輩、もう寝ちゃうんですか？いや、休んでるだけだよ。あかりちゃん、本気で寝てますね。ああ、あかりはいつも9時には寝ちゃうんだよ。目立てるようになりたい？大丈夫だよ、京子ちゃん。頑張ればすぐあかりみたいになれるよ。ほら、チョコ。昨日どこまでレベル上げたっけ？パーティー全員あとレベル3ずつは上げたいな。あと武器屋で一番強い装備を。今日ごめん。赤座さん、ずっと寝てますわね。なんやこれ。部屋の掃除してくれとったんか。眠そうだね。っていうか、無理しないで寝ていいよ。私もって。ちょっと脅かさないでよ。あんなの見なきゃよかったよ。怖いからやめて、もう。目の前に人が浮かんでて凝視されていたらどうしよう。あらあら、驚かせちゃってごめんなさい。DVD 取りに来ただけなの。好き放題遊んで疲れたら寝て。子供の頃から何も成長してませんわ。今日だってろくなことにならないと分かっていたのに。赤座さん、どうしてここに？ここらへん、あかりのお散歩コースなんだよ。茂みが？っていうか、こんな遠いところまで？いい加減起きなさいよ。
えたこの透明球で今度こそ白雪姫もおしまいじゃ。白雪姫、なんで死んでしまったの？あれほど知らない人から食べ物をもらっちゃダメって言ったのに、どうしてここにいるからね。話の都合でいないのは別の妖精だよ。せめて別れの口づけを。まあこれくらいでいいか。